なんですけど、印紙税は建物の売買契約や賃貸借契約について課されるが、業務上の契約書等に貼り付けされた印紙税に相当する金額は所得税の計算上の必要経費となる。はい、答え。誤りと。ね。建物の賃貸借契約書は非課税。不動産取引では、不動産の売買契約書には課税文書として印紙税が課されますが、建物の賃貸借契約書は非課税文書とされており、印紙税は課されません。ね、難しいね。